アジーンです。今回も前回に引き続き人肌のゲルを使ってスクイーズを作っていきたいと思います。今回作るのはプニプニで伸びる納豆のスクイーズを作りたいと思います。以前納豆のスクイーズはデルゾ納豆スクイーズを作ったことがあったんですが、今回は全く違う材料を使って作っていきたいと思います。それでは早速作っていきます。シリコンやお湯丸などで型取りをするための原型を作っていきます。樹脂粘土で納豆の粒を作ります。作った粒に UV レジンを絡めて UV ライトで形を見ながら硬化させていきます。型取り用のシリコンまたはお湯丸などの型取りができる材料を用意します。素早く混ぜ合わせて型を取ります。デジタルのはかりを用意します。カップの重さを引いてからカップに取材を入れます。型の大きさに合わせて調整してください。換気や必要に応じて保護手袋、保護マスクなどの着用をしてください。専用の着色剤、赤、黄、肌、こちらの3色を混ぜて色を作っていきます。着色剤の入れすぎは光化不良の原因となるので注意してください。取材3に対して硬化剤を1用意します。取材に硬化剤を入れしっかりと混ぜ合わせます。型に静かに注ぎます。24時間以上経ったら固まっていることを確認して型から外します。仕上げに付属の粉をまぶすかまたは表面コート剤でコーティングをして完成です。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。